皆さんこんにちは。日本ハムから国内 FA 宣言中の近藤健介外野手が西武入団を決意したことが11月20日までに分かったと報じられました。近藤の日本ハムでのイベントが一段落する今週末を待って正式に獲得が発表される予定のようです。しかし今のところ近藤の西武入団を報じているのは1社のみで、去就が大注目されている選手の移籍報道でこれほどまでに情報が出ていないという状況には違和感があります。西武移籍はデマだという可能性も考えられますが、果たして真相はどうなのでしょうか。西武入りを確信づけさせる決め手となった理由と移籍の真相を探っていきたいと思います。近藤は今季は5月に右脇腹の肉離れを発症した影響で規定打席に届かなかったものの、5年連続出塁率4割超をマークしました。オリックス、ソフトバンク、ロッテ、西武に日本ハムを含めたパリーグ5球団が争奪戦を繰り広げていました。中でも西武から FA の森友哉捕手を獲得し、勢いに乗るオリックスと交渉解禁初日にアタックしていたソフトバンクの2球団が豊富な資金力をバックに交渉を優位に進めていたと見られていました。風向きが変わったのは森のオリックス移籍が決まった11月16日。西武はこの日近藤と初交渉に臨み、松井稼頭央監督が直接出馬しました。松井監督の現役時代から親交があり、少年時代から西武ファンだった近藤は指揮官とのサプライズの対面に感激の様子だったといいます。胃の一番に交渉したプライスリーダーのソフトバンクが6年総額30億円とも言われる大型契約を提示したとされる中、通常マネーゲームには参戦しない方針の西武はこの争奪戦に殴り込む意味は大きいといえます。そもそもが松井監督を尊敬する近藤が2018年の同指揮官の現役最終年にライオンズのもう一人のレジェンド栗山巧外野手を介して3人で食事をするなどの交流を通して互いの野球観、打撃論をすり合わせるなど交流を深めてきた両者の関係性がベースにあるようです。この日松井監督は改めて近藤に対する思いを問われ、今年もよく喋りました、本当に取り組みだったり姿勢だったり常に向上心を持ってやっていく姿を話していても感じますし、本当にすごいと思う、そういう考えがあるというのは話していて僕らも勉強になることがいっぱいある、常に今で満足していない選手だというのを感じると語っていました。このように松井監督が交渉の切り札役となったといえます。また近藤は千葉県出身であり、関東でプレーすることを希望しているということも報じられていました。関東の球団である西武と千葉ロッテマリーンズの一騎打ちになるという見方もされてきました。近藤は千葉市出身でマリーンズジュニアの1期生として活躍し、ジュニアトーナメント準優勝に貢献しました。当時の小学生時代にはマリンスタジアムでの公式戦にたびたび通い、始球式にも登板しました。当時の西武松井和を内野手に投げ込んだ経験もあるそうです。スタンドから見た小坂誠現2軍打撃兼内野守備コーチ、俊敏なショートの守備に憧れを抱いていたといいます。類まれな打撃センスで中学は都内の私立中へ通い、そして横浜高等親元を離れましたが、小学生時代に過ごした千葉で野球の楽しさを知り、地元への愛着は確実にあると言えるでしょう。ロッテ吉井雅人新監督は20日、近藤にラブコールを送りました。ロッテに来てくれたら本当に打線に厚みが増す、日本ハムの投手コーチ時代から見ていて野球への取り組みがすごくいいこと高く評価しました。近藤の獲得を表明している球団の交渉の内容が続々と報じられている中、ロッテだけが一切報じられていません。井口監督の退任から吉井監督の就任までの情報も球団からの発表まで一切外に漏れることがありませんでした。それだけに表向きに報じられていないだけで、水面下で大型の契約交渉を済ませている可能性も考えられます。ここまで沈黙を貫いているロッテの存在が不気味ですね。また近藤はすでにどこかしらの球団への入団は決まっているが、まだ日本ハムの選手として出席するイベントが一段落する今週末を待って正式に発表されるとの見方がなされています。11月23日の札幌ドームでのファン感謝デー、26日には日本ハムが実施している北海道179市町村応援大使事業において、千歳市応援大使として選出されている近藤による北海道千歳市での応援大使トークショーが控えています。おそらく早くてもこれらのイベントが終わるまでは正式な発表はないと言ってもいいでしょう。ただ千歳市でのトークショーは都合により選手の参加ができない場合がありますとの注意書きがなされていますので、近藤の動向次第では不参加となる可能性もあるかもしれません。このトークショーの行方にも注目したいですね。おそらく近藤自身も
これらのイベントのために報道は控えるように各報道陣に伝えていたが、一社だけフライングしてしまった可能性も考えられます。過去には陽大館が日本ハムから FA 宣言をした際にオリックス決断の報道が出されたにもかかわらず最終的に巨人入りとなったので、今回も飛ばし記事なのではという声も上がっています。ソース元もあまり信用できるものではないので、なおさらと言っていいでしょう。何はともあれ正式な発表を待つしかないといった状況でしょう。ただ日本ハムとしては流出は避けられないの確実でしょう。引き止めたい気持ちは山々でしょうが、首をひねりたくなるのはその評価です。ソフトバンクは6年総額30億円超の条件を提示したとされています。あまりの金額にネット上ではいい選手だけどさすがに出しすぎ、毎年2冠取る選手レベルの金額といった声も散見されています。マネーゲームに乗ってまで無理に引き止める必要がないどころか、のしをつけてくれてやるくらいのスタンスでいいと思うとは球団 OB。 来季は新球場元年で、新庄剛志監督は優勝しか目指さないと宣言しました。戦力の確保は必須に思われますが、むしろ近藤に出ていかれることはプラスに作用するかもしれないとこの OB はさらに続けます。もともと日本ハムは中堅やベテランの実力がピークを迎えつつあるタイミングでトレードや FA で放出してきた。例えば2012年オフは当時4年連続で打率3割超をマークしていた糸井嘉男をトレードの玉にしたし、ダルビッシュ、田中健介、有原康平、大谷翔平らの主力を海外へ送り出している。そうやってあえてポジションに穴を開けることでチームの新陳代謝を繰り返してきましたから、レギュラーが抜けることで残った選手たちここが穴を埋めよう、もしくはレギュラーをつかもうと目の色を変えています。それが競争を生みチームが活性化しています。2006年からの11年間で優勝5回、 A クラス9回のかつての黄金期は活発な新陳代謝の賜物と言えるでしょう。近藤のいる外野は首位打者の松本剛、ドラ1の矢沢浩太、チーム1の俊足の磯畑亮太がいて、万波や今川もチャンスを伺っている。攻撃力自体もメジャーから取った。ドラフト3位の加藤豪介への期待は大きいし、プロ5年目の野村勇輝も怪我さえなければ3割近く打てるでしょう。清宮幸太郎は危機感を持っているし、場合によっては2年目の有園が入ってくる余地も生まれる。近藤が抜ければ抜けたでチーム全体がレベルアップする可能性すらあります。近藤がいなくなってむしろ打線に厚みが出るかもしれないというのです。まずは近藤の去就、そして広さ問題に決着がついた新球場での来季の日本ハムの戦いぶりに注目したいですね。最後までご視聴ありがとうございました。コメントを残してくれると嬉しいです。チャンネル登録高評価もぜひお願いいたします。それではまた。